バンバ魂。ジャガバンバ魂。この番組はバンエイト価値の提供でお送りします。こんにちは、杉山悦子です。ここからの30分はジャガバンバ魂にお付き合いください。バンバ魂は世界に一つだけの競馬、唯一帯広競馬場で開催されていますバンエイ競馬の楽しさをお伝えする番組です。そして馬券的中のお手伝いも頑張っています。レースの解説と予想は十勝毎日新聞社営業局企画事業部の桜井陽介さんです。こんにちは。こんにちは。調子はどうですか？調子はね、馬券はまあまあいいね、いいっすね。いいね、はい、いいっすね。表情がいいですね。はい、はいはい。そして放牧から帰ってきましたジャガの馬女 DJ 小西シータちゃんです。こんにちは。こんにちは。先週は出走取り消しとなってしまい申し訳ございませんでした。本日はきちんとゲートに並んでおります。楽鉄がなんかしたのかな。ちょっとあの馬体重のことでちょっといろいろありまして、はい、草案所から出られなかった。はい、すみませんでした。そこは私たちも突っ込めないところですよね。主張が激しかったのかな、ちょっとね。すみません、ちょっとね、はい、まとめようもなければ次に行きようもないんですけど、はい、さ、あの秋からもう冬になってきましたね。はい、もうマイナスの気温になりましたよ。気温マイナス1度って出てましたね。ね、冷え込みますね。マイナス1度は甘い。あの、獅子座流星群の夜、陸別に行きましたよ、星を見にね。まずは何度ぐらいかなと思って、アショロを超えたぐらいからね、車の中が寒くなる。で、まっすぐ駅に何度か見に行きました。温度計はマイナス6度。いい感じ、いい感じ。と思って、天文台の方に車を走らせて行きました。あの、日本一の寒い町のしばれフェスティバルが行われる、イベント広場を通って、そのイベント広場の入り口に温度計がある。何度だったと思いますか？マイナス11。あ、僕もいいの？答える。7。7。2人とも外れ。マイナス13度。ああ、もうちょっとだった。さすが日本一。そう、寒かった。そして真っ暗で。おいで、獅子座流星群は見れたかというと、あの、十何年前のあったじゃないですか。星が降るごとくに、なんか流星群がシャッシャと。あんな風には見れませんでした。あら、空気悪かった。違うの。なぜかというと、満月で月明かりが明るすぎて、そう、星がなかなか見られなくって、でもシュッっていうのをね、2回見ました、ね。あ、2回。2回。じゃあいいことあるね。そうなの。今週当たるかな。願い事、ちゃんとそのまま言えた。しないしない。しなきゃダメで。そこでね、無欲で見るのよ。あ、そうなんだ。ね。なかなかね、流れ星はそんなに見れなかったんだけど、はい、狐の鳴き声がね、キュンキュンとこう。ルールルルルルって言ったんですか？呼んだんですか？それ、北の国からでしょうね。なんかね、キャンキャンって鳴くんですよね、っていうね。そんな感じででもね、寒くて寒くてね、こう上見てたらもう首と腰が痛くなったっていう話でした。さ、これが本番ですね。もうね、冬もね。そうですね。はい、ではコマーシャルの後は14日日曜日に行われました BG3 第46回クイーンカップを振り返ります。1トンを超える馬、900キロの重り、200メートルの戦い。前残り20、6番甲子半回戦闘だが、9番北勝馬佐並んでかわした。それから北野裕次郎、3頭広がった。あと10、わずかに出る9番北勝馬佐がいきます。世界で一つだけの競馬、帯広競馬場、バンエイトたち。オッズパーク、ザキヤマ楽しむとこ見てみたい。はい、オートです。いつでもどこでも楽しめる。スマホあるなら始めなきゃ。全部楽しんだもん勝ち。オッズパー。農家から直送の新鮮野菜、地元素材のスイーツとこだわりのコーヒー、機能的でおしゃれなギアが揃ったアウトドアショップ。やっぱり食べたい十勝名物豚丼。絶対行きたいショッピングモール。そこはどこ？帯広競馬場、十勝村。バンバ魂。それでは14日日曜日に行われました BG3 第46回クイーンカップを振り返ります。注目を集めたのは、1番人気はニセコヒカルでした。2番人気エンゼル福姫、3番人気はフォルテシモとなりましたが、結果はどうだったでしょうか。第46回クイーンカップの実況をお聞きください。
帯広競馬場、今日のメイン競争第11レースは第46回クイーンカップ BG34 歳牝馬の10頭飛び出しました。2番のアバシリルビー上がってきました。第1障害です。各馬クリアしていきます。2番アバシリルビー、それから3番のニセコヒカル、最内1番のアーティウィング、4番のフォルテシモです。その後にエンゼル福姫、並んでヒメトラマジック、まもなく第2障害手前、3番のニセコヒカルがわずかに出てきました。さあ先頭第2障害手前、前半46秒できました。さあ番芸ポイント、第2障害、ニセコヒカル動く、そしてフォルテシモじわじわっと上がってきますが、3番のニセコヒカル抜けてきました。そして4番のフォルテシモが2番外、8番の月下美人が3番手、2番のアバシリルビークだった、それから6番ヒメトラマジック、10番のヒメミヤと続きます。まもなく残り30メートル、3番のニセコヒカルが抜け出して2馬身のリード、じわっとじわっと2番のアバシリルビーが上がってきた、4番のフォルテシモが3番手、6番ヒメトロマジック4番手、残り10に差し掛かった、ニセコヒカルが逃げる、ニセコヒカル逃げる、追いかける2番のアバシリルビー、この2頭ですが、3番のニセコヒカル逃げ切りました。第46回クイーンカップ、勝ちましたのはニセコヒカルでした。この日の天候は曇り、馬場水分は 3.4% で行われました。人気に応えましたね、桜井さん。そうですね、先頭で第二障害を越えて、しっかり歩いて歩いて、オークスバのアバシリルビーをね、の追撃を振り切ったレース、前半3、26秒ってすごい早い展開だったんですけども、はい、それで押し切ったんだから、やはりに成功を引かれて、僕はこの世代で一番強いと思ってるんですけど、早かったですよね。そうですね、うん、ようやく本格化してきたかなという印象ですね。これ条件があったんですかね、それともともとの力が、調教師はどっちつかずの馬場がいいと、インタビューで言ってたんですけども、うん、このままどっちでも対応できますね。重い馬場も軽い馬場もどっちでもいけるタイプだと思います、うん、はい、綺麗な、まさに鮮やかな勝ち方でした、はい、それではここで、クイーンカップを制しましたニセコヒカル騎乗、藤野俊一騎手の勝利ジョッキーインタビューです。第45回クイーンカップ BG3 ニセコヒカルで勝利、藤野俊一騎手です。おめでとうございます。ありがとうございます。見事な騎乗でした。今お気持ちをお願いします。とても嬉しいです。とても自信ありというような騎乗に見えましたけど、どうだったんでしょうか。そうですね、馬場が軽い分やっぱりちょっと先に行こうとは考えてましたけども、レースは振り返るとどうだったんでしょうか。やっぱり降りてから足のいい馬がいるので、なるべく早くちょっと障害上手に登って先に降りようとは考えて乗ってました。その障害はどうだったんでしょうか。障害はやっぱり完璧に超えてくれました。勝因はそのあたりになりますか。そうですね、またちょっと馬場が軽くなった分辛いかなと思ったんですけど、それも良かったと思います。では途中から降った雨はあまりいらなかったかなって感じだったんですか。最初はそのように考えてました。世代重賞なかなか手が届かなかったんですけど、ようやくここで手にすることができました。どんな気持ちですか。そうですね、前々回もちょっとのところで負けたり、またその前にも負けたりして、ようやく勝ちました。そして藤野騎手、このレース連覇です。どうですか。なんかいつもいい馬のしてもらってありがとうございます。では最後にファンの皆さんにメッセージをお願いいたします。これからもまた熱いレースがたくさんあると思いますので、皆さんよろしくお願いします。藤野俊一騎手でした。おめでとうございます。第46回クイーンカップ勝ちましたニセコヒカル騎乗の、藤野俊一騎手のインタビューでした。気持ちよく勝ったというのがこのインタビューからも伝わってきました。では、クイーンカップの成績です。1着3番ニセコヒカル、2着2番アバシリルビー、3着4番フォルテシモという着順です。配当です。単勝式3番410円、枠番連勝複式2,3800円、馬番連勝複式2番3番900円、馬番連勝単式3番2番1650円という結果です。さあそれでは桜井さんからいきますか。そうですね、ニセコヒカル本命にしたんですけども、ちゃんとね歩いてくれて勝ちましたよね。相手もアバシルルビー抑えてたんで、ちゃんと配当900円取りました。
おめでとうございます。ここね5戦でね4勝、スポーツ指数でいうと5戦で4勝、いいとこだけ切り抜くとね絶好調気持ちよさそうラジオで表情が見れないのがね、はい、シータちゃんどうぞ。はい、私は4番のフォルテシモを本命にしていまして、相手にニセコヒカルを選んでいたのですが、間にアバシリルビーが挟まってしまいました。いやでも女の子たちも強いなって見てて思ったんですが、あのフォルテシモ、最初アバシリルビーよりも先に障害を降りたので、おこれはと思っていたんですが、ちょっとね最後やられてしまいました。今後も応援していきたいと思います。はい、画伯に大変失礼をいたしました。先週ねお休みをしたシータちゃんに私が書いたんですけど、はい、こんなのちょっと乗っけてみたら、何ですかこの絵みたいな。いやいや、そんなこと言ってないです。そんなことは言ってないです。私が書きましたみたいな。いや、あの、最初、巻き場をって聞いたら、違うって言われました。はい。はい。バンタマの画伯に大変失礼いたしました。いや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 。はい。私です。ニセコヒカルから言ったのは良かったんですが、桜井さんと相手は変えようと思った、こういう根性がいけなかったのでしょうか。先週ね、珍しく仲良しでしたよね、二人でね。仲良しにね、行ったんですけどもね。珍しく仲良しって、この二つのワード、珍しくも違うし、仲良しも違うと思う。あれまあいいや。はい、まあいいね。ということで、終始です。桜井さんは、なんか、すごい、もう絶好調で、さしいたちゃんさん。ねえ、ニコニコですよ。ね、いやこのまま逃げられちゃうのかな。捕まえてよ。頑張ります。うん、終始です。桜井さんは3万700円のプラスですね。ね、相当いいね。安全点入ってきたね。いいね。はい、シータちゃん、まだ逃げてますね。逃げてるというか、いい感じですよ。はい、プラス19380円です、うん。うん。私すごい、桁が分かんなくなってきちゃった。マイナス65560円。よく分かんない。はいこんな感じです。ということで、皆さんのクイーンカップはどうだったでしょうか。コマーシャルの後はリスナーの皆さんからいただきましたメッセージ紹介します。1トンを超える馬、900キロの重り、200メートルの戦い、前残り20、6番甲子半回戦闘だが、9番北勝馬さん並んでかわした、それから北野裕次郎3頭広がった、あと10わずかに出る9番北勝馬さんがいきます。世界で一つだけの競馬、帯広競馬場、バンエイトたち、オッツパーク、ザキヤマ楽しむとこ見てみたい、はい、手がけりオートメス、いつでもどこでも楽しめる、スマホあるなら始めなきゃ、全部楽しんだもん勝ち、オッツパーク。さて続いてはメッセージコーナーです。今週もたくさんいただきました。ありがとうございます。今週のテーマは最近あったちょっといいこと、アゲアゲになったことというタイトルだったんですけど、お二人の話はちょっと待ってくださいね。はい、ずいぶんアゲアゲになってるようなんですけどまずは、東京都からいただきました。田丸さん、ラジオネームがなかったんでごめんなさい。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。東京から初めてメールをさせていただきます。嬉しいですね。嬉しいです。そばの美味しい季節になりましたね。おそばのことですね、うん、鹿追とか新徳など十勝のそばも大好きですが、東京からだとなかなか十勝に行ける機会もないので、先週末は前職での職場の同僚数名と長野までそば三昧の旅をしてきました。あ、楽しそう。いいな。戸隠で3時間待ちでいただいた新そば、美味しかったな。待ち時間の間に戸隠神社に参拝、万馬券が当たりますようにとお願い、参拝直後のレースとなった15日の第1レース、万馬券とはいかなかったけれど、馬単と3連符が的中。お、すごい。回収率が 432% でした。戸隠神様ありがとう。すごいですね。いや、お蕎麦で有名なとこですよね、戸隠ってね、はい、素晴らしい。新そば食べてお参りして化け物的中、最高ですね。最高、揚げ揚げ、はい、ね、揚げ揚げですね。まあ、信州信濃のそばよりも私は十勝のそばがいいと言いますよね。それは地元だから ね地元、そう、十勝人ってね、十勝の空が一番青いと、うん、ね、トカチのものが一番美味しいと思ってるという、はい、まあ、余計なことを言っといて、田丸さんありがとうございます。ありがとうございます。そばに続いてうどんが来ました、うん、はい、はい、うどん県大好きさんからです。最近嬉しかったことは、
山本さやかさんがパーソナリティの番組でうどん県大好きさんと紹介されたことです。深夜の人気1時間番組なだけに競争が激しいです、うん、なるほど、バンバ魂は 100% 読んでもらえるこれはあれですか、杉山さんは山本さんと同じぐらいの扱いってことですかね。違うでしょ全く、はい、今のどう思うしいたちゃん、あ このいじり、この感じ懐かしいな、帰ってきた帰ってきたっていう感じがしますよくも先週は仲良くやりましたねなんてその反動来ちゃってねだってでもね嬉しいよね、そう言って呼ばれたらね、はい、しかも山本さやかさんに呼ばれたんでしょ、うんうん、杉山悦子さんに呼ばれた方が僕は嬉しいなどうするこの空気まとめてよ本当に、うどん県大好きさんありがとうございました。もうそのおかげで盛り上げていただきましたって感じです、ね、次です。忍者芸人さとしさんです。4歳の娘にあまり好かれていなく、あらお父さんと2人で出かけたくないといつも言われています。しかしパウパトロールが大好きで、うん、その映画がどうしても見たかったらしく、珍しくお父さんと二人でも行くと言われ、二人でも行く見に行ってきました。でもね、ありがとうございます。忍者芸人さとしさんにとってはものすごく嬉しかったこと、うん、そうですね。4歳のお嬢ちゃんと映画なんて最高のデートですね、うんうん、これは言いたくなっちゃうね人に ね、はい、かわいい。何、いや桜井さん今なんか完全にもうさ、もう人の心なさそうな感じですそんなことないですよ。ないもんだって。あ、そう、ないんだ。ないならしょうがない。あ、いけない。あの、ね、桜井さんの息子さん聞いてるらしいよ。あ、そうかそうか、人の心、人の心、はい、うん、続いてです。ユーアットマーク万英競馬さん、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。関東からなんですね。関東地方も肌寒くなりまして、くしゃみをする回数が増えてきました、うんうん、桜井さんもくしゃみよくしてんだよね。あ、そうなんですか。悪い噂が多いからね。あ、そういうこと、噂で。はい、続きます、はいはい、最近あったちょっといいことですが、私の住んでいる都道府県が主催するビジネスについてオンラインで学ぶ場があります、うん、その中の一つのコースの選抜に応募、嬉しいことに合格をして10月の1ヶ月間みっちりと鍛えてもらってきました、うん、あれれ、ちょっとじゃなくてだいぶいいことじゃないかなと思われるかもしれませんが、点々、10月そのおかげか、はたまたそのせいか、万英競馬が全く見られませんでした涙。そっか、じゃあ、そうですね、プラマイでね、万英競馬の視点をミックスするとちょっとになっちゃうかなと思ったり思ったり、でもね、いいことはいいことね、うん、それはね、力を貯めてこれからが当たるんですね。ね、いろんな、これ当たるってやっぱり宝くじだけじゃなくて、うん、応募に当たるのって嬉しいですよ ね、うん、ね、いろいろ当たりますよ ね、しかも鍛えてもらったんですって、強くなりましたね、ゆうさん。次です。はい、笛神さんです。いつもありがとうございます。ありがとうございます。最近あったちょっといいことは、ラジオから牧原紀之さんの冬が始まるようが流れてきたことです、うんうん、冬は苦手な季節なのですが、この曲を聴くと冬も悪くないかなという気持ちになります。今くらいの季節、ラジオから偶然流れてくるこの曲を聴くのが毎年の密かな楽しみです、うん、いいですね、曲を聴くてちょっと気持ちがふっと上がるのがいいですね。フェガムさん、ほらまた君のそばで、はい、時間がなくなってきましたが、一言ずつ、あの、アゲアゲのこと聞きましょうか。はい、じゃあ、桜井さんから。あ、僕ですか、はい、昨日ね、たまたまちょっと仕事遅くなって帰ったら、あのスーパーでお惣菜コーナー行ったらね、うん、あの餃子がね、うん、半額シールどころか40円で買っちゃったの。え、すごい、すごい嬉しいでしょ。すごい嬉しいです。2個買っちゃった。いいな。2個買っちゃった。めちゃくちゃ嬉しいことですね、それ。いいな。もう半額を超えて、もう閉店間際だからね、うん、むっちゃくちゃ安くなってた。何個で4個入ってるやつが40円、うん、じゃあ昨日8個食べたの。3個買った。なんかお惣菜コーナーですっごい嬉しそうな顔して、なんか餃子を持ってもう1個買っちゃおうって言ってる桜井さんが目に浮かぶ。、ね、最後2個しか余ってない。2個全部買った。もう自分が全部買ったのが嬉しいんでしょ。なるほどね、わかるな。だってさ、はい、いやだってさ。シータちゃんのいいことどうぞ。あ、私は、今日の午前中たまたま漫画のアカウントに投稿したエッセイ漫画をたまたまなんかものすごい作家さんにリツイートされて、そのままなんか今バズり続けてるんですけど、それが怖いですね。あ、書き続けてる、ね、いやいや、なんか なんでこんなに通知がと思ったら、ものすごいリツイート数になってて今震えてます。すごいね。怖い、ちょっと。まあ、どんどん増えてくるのかな。いや、いよいよメジャーデビュー。いやいや、ちょっと、昇進者なので、ちょっと今、ちょっと、ハラハラする。メジャーメジャーデビュー。うん、という、それぞれのいいことがあった話を聞きました。はい。はい、よろしいでしょうか。はい、ありがとうございます。毎日ね、ちょっとずついいこと発見しましょうね。うん、それが幸せ。ふふ。はい。
それでは21日日曜日のバンエイト勝ち第11レース20時10分発走のオータムカップの展望と予想に行きたいと思います。コマーシャルです。1トンを超える馬、900キロの重り、200メートルの戦い。前残り20、6番甲子半回戦闘だが、9番北勝馬佐並んでかわした。それから北野裕次郎、3頭広がった。あと10、わずかに出る9番北勝馬佐でいきます。世界で一つだけの競馬、帯広競馬場、バンエイトたち。オッツパーク。ザキヤマ楽しむとこ見てみたい。はい。オートです。いつでもどこでも楽しめる。スマホあるなら始めなきゃ。全部楽しんだもん勝ち。オッツパー。農家から直送の新鮮野菜、地元素材のスイーツとこだわりのコーヒー、機能的でおしゃれなギアが揃ったアウトドアショップ。やっぱり食べたい十勝名物豚丼。絶対行きたいショッピングモール。そこはどこ？帯広競馬場、十勝村。バンバ魂。続いては21日日曜日のバンエイト勝ちメインレース、オータムカップの展望と予想に入ります。まず出走メンバーです。1番インビクタ松田道明、2番新鋭ボブ藤本匠、3番大和太鼓菊池和樹、4番アーモンド軍神西翔太、5番ゴールドハンター金田力、6番カイセドクター渡来心、7枠7番メブロボブサップ阿部武富、8枠8番雲海大将赤塚健二、8枠9番目白豪力西健一。オータムカップは9頭の出走ですね、桜井さん。そうですね、来週28日日曜日に組まれている、BG3 のドリームカップですね、ドリームエイジカップ、それに進むメンバーが大半だと思うんですけども、その前哨戦的意味合いが濃いレースになりましたね。で、なんといっても注目はメムロボブサップ、トップハンデ770キロ。どういうレースするのかね、ちょっと注目したいですね、はい、そうです。そこが 見どころ注目点にもなるんですかね。やっぱりメムロボブサップ今ね、ハンデきついんでレース絞って使っているんで、出てくるときにどういう走りするのかっていうのはね、毎回ね、ちょっと気になっちゃいますよね。冬競馬始まりますよね、この、くくりとしてここからまた新たに仕上げてきた馬の、もう発揮する場所でもありますよね。そうですね、どちらかというとメモロボブサップはスピードタイプなので、こういう重い条件、どんどん荷物が重くなっていってどうやって対応していくか。そうですね、はい、スターが揃っています。さて、20日土曜日の十勝毎日新聞掲載ネットバンバ金太郎の予想から見てみますと、やっぱりメムロボブサップ、そして雲海大将がグリグリついてるんですね。雲海大将、メムロボブサップ、目白豪力、アーモンド軍神、インビクタと、このあたりに印がついています。さあ、それでは予想いきましょうか。桜井さんどうぞ、はい、僕は本命はアーモンド軍神にしました。この馬は、来るときもちゃんと障害を越えたらちゃんと来るし、越えないときは来ないと、もうはっきりしてる馬なんですよ、そんなはっきりしてる。もうとにかく障害がポイントなんですけども、このぐらいの荷物だったら超えてくんじゃないかなと見て、あと各世代から出てきているので、やはりまだ若駒よりかはこの小馬勢の方が強いのかなと思って、その中で一番条件的にぴったしなのがアーモンド軍神だと思いました。で、相手がインビクタ、8番の雲海大将で、9番のメジロゴリティエ、4から189、1000円ずつ。ボブサップ外しです。お、ボブサップ外したと言ってますが、シータちゃんどうでしょう。はい、私の本命はメムロボブサップです。はい、はい、正直でもさっき桜井さんがおっしゃったようにきついと思っています。でもあえてのドリーム馬券が欲しいなと思ったので、メムロボブサップを貫くことに今回はしました。はい、私は枠でいきます。2番の新鋭ボブとの、新鋭ボブも正直厳しいとは思います、このメンバーの中で。それでも兄弟ワンツーがちょっと見たいという気持ちで、新鋭ボブとメモロボブサップ、それからやっぱりアーモンド軍神は、桜井さんもおっしゃったように、その条件がとても私も、いいだろうなというふうに思って、カイセドクターと迷ったんですが、ここは市場は捨ててアーモンド軍神です。
で、それからですね、雲海大将か目白ゴールゲーム、ここがワンツーできちゃったら私何も言えないんですけど、どちらかがグッと来る可能性があるなと思ったので、8枠を枠で買うということにして、274778千円ずつの枠服です。ちゃんとストーリーがありますね。そうですね、上手だといつもね、根室ボブサップ改正ドクターシネボブ、そうですね、その辺だなと思ったんだけど、まあ根室ボブサップはね、チャンスあれば多分来ると思うんでね。はい、はい、シータちゃん、大和太鼓は行かなかったんですね。大和太鼓迷ったんですけど、うん、ちょっと今回は最近本当に雲海大将目白剛力で、目白剛力もなんか突然来る時があって、うん、はぁーって思うことが増えたので、うん、ここは捨ておけなかったです。はい、外せませんでした。なるほど、はい、ちゃんと選ぶのも外すのも理由があるというね。はい、それはそうですね、はい、で、そんな理由もストーリーも何もないんですけど、私は一番のインビクタから、うんうん、インビクタいいって言ってましたよね、うん、多分先行できると思うんで、宇宙枠からね、うん、多分1番目か2番目に障害にかかってくると思うので、うん、先に超えてくればチャンスあると思いますよ。またそんな一般的なことを言うみたいなね。本当に本当に、ね、はい、せっかくだから、もうここまで引き離されちゃったら、うん、楽しもうかなっていうところにスイッチが入っちゃいまして、はい、1番のインビクタ、これ単勝で1000円買ってみたいと思います、うんうんうん、で馬服で2点1000円なんですけど、相手に選んだのは大和太鼓、うんうん、あ、シータちゃん大和太鼓選ばないんだなと思って拾いました。そして9番の目白剛力です。はい、これ1、3は相当つくね、借金返せちゃうね。そんなに一気にいけちゃう、ね、マイナス6万円以上返せちゃう、いけちゃうね、一撃だね、これはね。桜井さんなんて言ったと思う、チラ見して、え、借金返済馬券って言ったのよ、私の選んだ馬券をなんてことでしょう。よし、うん、はい、当たったら見てろよって感じですね。ない借金だもんね、まだね、うん、あー、シータちゃんいてくれてやっぱりよかったですということで、21日日曜日のメインレースです。オータムカップ予想してみました。参考にしてください、桜井さんとシータちゃんの予想を。いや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 、はい、バンバ魂もそろそろお別れの時間です。来週のバンバ魂では11月28日日曜日開催の重賞レース BG3 第12回ドリームエイジカップ、予想していくわけなんですが、桜井さん、このドリームエイジカップとはどんなレースでしょうか。そうですね、4歳、5歳、6歳、7歳、8歳以上から2頭ずつ出るというね、ちょっと企画的要素の強いね重賞レースなんですけど、今回のオータムカップのメンバーがだいぶいくと思うので、うん、今週の日曜日は、ね、しっかり見といてほしいです ね、 レースね。ドリームエイジカップの参考にするためにも今回の、ね、うん、日曜日のレースをしっかり見なきゃいけないですよね。まあ、モブサップはね、次が勝負だわ、本当に。いや、今回も勝負ですよ桜井さん、常に常に、うん、ま、そして、重賞レースですので、次回も調教師のインタビューなども届けることができたらいいなと思っています。桜井さん、準備していますね。いや、当たるんですよ、出てくるし、調教師さんとかね、ジョッキーがね、これ本当偶然ですよね、結構当たってんですよ、最近、うんうん、注目馬とか誰かが選んだ馬ではなくて、やっぱり厩舎側も忙しいので、うん、スケジュールと調整しながら出ていただける方をお願いして、はい、そうすると勝ってんだよね。一番人気じゃなくても勝ちますからね。あら、そんなこと言っちゃっていいですか。参考になりますよ、はい、桜井さんが言いました、はい、ジャガーバンバ魂はスマホアプリリスンラジオ、 YouTube、 ポッドキャストでも配信しています。ラジオの本放送をお聞き逃しの際は YouTube、 ポッドキャストでぜひお聞きください。ジャガーバンバ魂、お相手は杉山悦子と桜井陽介、小西シータでした。ではまた来週です。ジャガバンバ魂、この番組はバンエイト勝ちの提供でお送りしました。